はい、どうも、うみです。本日はもう一つのミステリーというゲームをやっていこうと思います。はい、ミステリーということなんでね、いつものことながら、名探偵うみ頑張っていこうと思います。スタートもうこれかい、あのね、最初に言うとね、絶対フラグなんだよ。手がかりを探そう。あ、なるほど、3つ探すってことなのかな、これは。で、やばい殺人事件、もう警察来てるって。もう終わったよ人生。君だよね犯人。手がかりこれ、はいはいはい、正解。ネクスト。狂気を隠した彼女は何かを決心したようだ。何？なんかよからぬこと決心してないでしょうね大丈夫？何を決心するのこんな状況で。手がかりを探そう。次これだよね。はい、あ、はいはいはい。なんか一瞬暗くならなかった？完全には拭き取れないが、証拠はできるだけ消そう。本当だね。ちょっとうっすらほんのりピンク残ってるね。いや、あんだけぐっさりいったら、そりゃね、全部消滅するの無理でしょ、証拠。次、もう一つはこれ、警察？はい。違うか。タンスかな？これか、もうこっちかなって思ったけど。ん？あ、これでもない。何？あ、わかった。この刺し傷の方かな。私さっきこっち押しちゃったみたいな感じ。ここ、ちゃうやん。何？あと一個の手がかり、このカーテン、多分絵変わるから違うんだよね、変わらなかったら。消えた。あの死体をタップすればよかったの。あの背中の傷をしたのじゃ判定ダメだったんだ。なるほど。雑だが遺体はタンスに隠そう。もう手出てる、雑すぎる、さすがに大雑把な性格。でもバレちゃうよこれ。もう警察そこまで来てるからね、これはもう隠しきれないよ。はい、あ、次、あ、ここであれ結果がわかるんだ。なんでこんなことをしたのかみたいな。日常の小さな不満がたまりにたまって爆発した結果、衝動的に夫を殺してしまった。証拠を隠しその場を乗り切ったとしても、夫の命を奪った事実は消えない、彼女は一生背負って生きるのだ。誰にも言わず一人で。あ、それを決意したってこと？もう警察に捕まって、別に逃げようとしたわけじゃないんだだってことなのかな。背負っていき、それともこっから逃げようとしてるのかな。証拠、その場を乗り切ったとしてもって言ってるから、乗り切ろうとはしてるのか。でもなんか、何、そんなに日常的にたまるようなねことがあってたんだろうね。わあ、なんか、考えさせられますね。手がかりを探そう。まあだからといって殺人はダメだけどね、絶対に。まずこれですね、絶対。なんか警察悪い顔しなかった？証拠を隠滅しようとしている。ここにいる警察は全員グルだ。警察が全員グルになってこの人をやったってこと？なんで？2人がかり、って2人じゃないか。1,2,3,4人か。4人がかりで何をしようとしてんの？これはお金？この人、ちょっとタップするとこ違ったけど合ってた。犯人にお金を渡している。あれ？じゃあこの人も来るってことか。これは仕組まれた殺人のようだ。はいはいはい。どういうこと？じゃあこれはあれ、もう完全に、なんだろう、ただの自殺とかに見せかける事件にしたするってことなのかな。怖い怖い怖い。手がかりこの人でいいかな。警察？この人も。被害者は警察の関係者。彼はここの警察たちに嫌われていた。いや、嫌われていたって、嫌うだけでさ、殺す、こんな1,2,3,4,5人がかりだったよね。5人がかりで、やば超悪魔じゃんこの警察たち。うわ、怖っ。警察たちにね、嫌われたらこんなんなれてやだね。被害者はここにいる警官たちの上司。上司、なるほど。相当嫌われていたようだ。その結果、殺し屋を雇われ殺されてしまった。警官たちは報酬を払い殺人の証拠を隠滅していく。しかし、遺体そのものは隠蔽が難しい。秘密裏の殺人のため、遺体安置所に遺体を置くこともできないだろう。絶対バレ、ね、普通にバレるよね。一体どうやって処理をするのだろうか。そういえば、人間を食べる家族がいたような、な、そう
そんな人間を食べる家族がいたようだって思い当たる節があるの。人脈すごいなこの人たち。殺し屋雇ったりさ、やば、裏社会じゃんマジで。怖いんだけどこの警察たち。怖い怖い、関わっちゃいけません。手がかりを探そう。もう今度はおばあちゃんがおじいちゃんのほほんとお茶飲んでる場合、これだね。あ、いやいやら、包丁を押したつもりがなんか後ろのお父さん的な人が倒れちゃった。夫を処分、ごめんなさい。あー、夫を処分されちゃった。処分、言い方よ。しかもね、そんなゴミみたいな、恐ろしい。どうしてどうして、夫も処分、おばあちゃんも処分、あと誰、みんな処分するつもり。これあ、これ違うの、またナイフもしかして。やばいやばい、順番に、本当に順番にやっててる。祖父も処分、介護疲れるし。うわー、いや処分疲れるのはわかるよ、わかるけど処分、なんかね、施設預けれなかったのかな。てかさ、なんかさ、ここもうやられてない、これさっきの JK じゃないだよね、スカートあったよね。じゃあこれ、あ、JK をタップすればいいのかな、次は。はい、はい。あー、もうお母さんどうしたの。娘も処分、ごめんなさい。あ、娘だけはごめんなさいだ。あれか、普通にもうみんな殺しちゃって見られたから、ってことなのかな。いや、それでもなんで、娘一番絶対ね、何の恨みもなかったんじゃないの。夫もよく分からんけど。じゃあ続き、これで分かるはず、真実が。口うるさかった姑も、助けてくれなかった夫も、わがままな娘も。あ、わがまま、あ、じゃあ一応動機としてはあったのかな。世話のかかる祖父も、みんないなくなってしまえばいいな。あー、もう全部全部多分一人で抱え込んでたんだろうね、ずっと。いなくなってしまえば見られて、いなくなってしまえば見られてない、見られてないならバレてない、バレてないなら悪くない、私の時間はこれから始まるのだ。おお、いや、この人数の死体どうする。これ一人でバレないようにできる、もう血べっちゅりいろんなとこついてるけど。すごいなこのお母さんね。いや、怖い、ちょっと、いや、一人でやっぱ抱え込まないってことですね、なんか誰かに相談できたらしてください。手がかりを探そう。通知一件、ぐっさりいってるね。ほい、あれ、これじゃない、なんで、絶対 100% 手がかりじゃんこれ。通知一件、あ、別れよう、別れよう、彼氏がやったってこと、別れようと連絡が来ていた、彼氏からだろう。はいはい、彼氏から連絡が来て、で、誰かが刺したの？びっくりしてるけど、なんかびっくりの仕方があざといじゃない、あざといって言い方でね、わざとらしくない？この人。付き添いの女性が喜んでいる。彼女は何者だろうか。わかった。これがさ、その別れようって言った彼だったとして、浮気相手というか、今好きな人こっちになって、だから別れようって言ってってこと？そういうことでいいのかな。はい。二人して喜んでる。彼氏が喜んでいる。彼女が殺されたというね。絶対そうでしょ。もう今の彼女がね、邪魔になったから殺さんでもよくない？それともあれかな、別れるの嫌だって抵抗したからみたいな。やからと言って。男は彼女と別れようと考えていた、他に好きな人ができてしまったのだ。その相手と一緒に別れを切り出しに来たら、彼女は死んでいた。そういうこと。不幸にも強盗に襲われてしまったのさ。本当に？これは好都合。男は余計なやり取りをせずに乗り換えることに成功したのだ。ねえ、情が少しでもあるならさ、昔は好きで付き合ってたんでしょ？こんなんならないよ。恐ろしい。サイコパスだって二人とも。やばい。やばいよこれ。怖っ。しかも本当に不運だったね。強盗が本当に入ってきたんでしょ？うわー、ちょっとこれ胸クソですね。こいつらね、のほほんとこれからを生きていくんでしょ？うわー、ちょっと最悪最低だな。手がかりを探そう。あ、万引きしてる。この人もしてるけど大丈夫？あ、戻してるね、ちゃんと。はい、しれっと万引きしたものを戻しちゃえ。
もう目の前で怒られてるけどね、戻したところで大丈夫？こっち、あ、今のは何？お前も万引きか見つかってるじゃん結局ねえ、こっち怒ってる隙にやってたけど見つかってるよ。すごいなこの店員さん、めちゃくちゃ言うの。え、じゃああとはこれ、あ、これじゃない、あとはお前も万引きかって言ってる隙にこっちがまた戻す、あ、じゃなかったかそんな高度なことはしなかったか。この人も違かったから、じゃあここ、あー、怪しい扉だと思ったけど違うんだ。監視カメラもだいぶ怪しいと思ったんだけど、あ、待って、この人膨らんでない、お腹、これ、あ、関係ないか、店員さんが万引きしたのかとか思った。実はこの人もカバンに1個入れてるとか、それでもないの、え、何、どれだろう、もう一回監視カメラやってみる、あーい、え、私押さなかったっけ一回ちょ、ずれてたのかな、監視カメラは故障したみたい。何この格好なんもないけど、この格好なんだろう、え、故障したみたい、なんで監視カメラは故障したみたい、え、どういうこと、誰か壊したってこと、え、たまたま同業がいたから助かった、幸いなことに監視カメラも故障したようだし、このまま乗り切れるだろう、あ、なるほどなるほど、あれか、もうこれで証拠がなくなったんだ、この店員さんが取ろうとしたって言っても、まあそれだけじゃ証拠になりえないみたいな感じなのかな。で、同じことをしてた仲間だから、え、見てませんけどみたいな感じで言い合えば、まあね、乗り切れるっていうことなのかななんでそんなタイミングよく監視カメラ故障してたの